All right. I don't know how the hell I'm supposed to use this dog. どうした、アンブラ。何か来る。車か。あの。誰。タルコット・ハスタです。祖父がアミジティア家に仕えて。タルコット。はい。マジか。マジです。ノクティス様ですよね。Oh, that's that little boy. Oh, wow. はい。はい。そうです。え？おお、ノクティス様、変われって。会ってからでいいよ。あの、会ってからって。はい、わかりました。じゃあ
Got the cat going right there. あれが10年前だから今頃みんな喜んでると思います。あいつらはどこに？基本的に wonder if, what's his name got his sight back? 工場まだあそこにあるんですよ。シドニーさんが作業に出向く時の護衛や荷物運びですね。あ、皆さんハンマーヘッドの近くにいるそうなんで。そこで合流することになりました。ノクティス様の姿が消えてしまってから完全に夜だけになったんです。明かりはレスタルムのメテオだけが頼りで人はだいたいそこに集まってます。他の場所は死骸に襲われることが増えたんで廃墟になってるとこばかりですよ。ハンマーヘッドも整備工場としてはほとんど開くことないですけど死骸退治の拠点にも使われたりで人は出入りしてて一応まだ店やってるってのは本当に珍しいんです。シドは生きてるの？生きてますよ。でも何度か体調崩して最近ちょっと元気がないです。レスタルムに引っ越したからかな。工場ともども移動するって話もあったんですが工場だけはあの場所にって大騒ぎでした。あれの場所が変わったら別物なんだって。まあそう言いそうだわ。シドニーさんも気にしてないから工場はしばらくあの場所かな。今のシドさんはイグニスさんの届ける新鮮な魚料理だけが楽しみみたいです。死骸が増えてやっぱりいろんなところで被害もあって今はイリスとコル将軍が中心になって死骸退治を各地で請け負ってます。グラディオさんたちはしょっちゅうそこの手伝いをしてますよ。特にプロンプトはハンマーヘッド中心に。でも今シドニーさん仕事人間だからな。イグニスも言ってます。最初はみんな止めたんですけどどうせ暗闇だから目が見えても意味ないって。見えないものか。そうですね。でもイグニスさんはだいたい一人で平気って感じです。実際グラディオさんやプロンプトも3人常に一緒って感じではないんですよ。それぞれ仕事を受けてて一緒の時もあるしそうじゃない時もある感じで。ノクティス様着きましたよ。皆さん本当に喜ぶでしょうね。あ、僕はもう少しここにいますのでもし何か聞きたい時にはいつでも話しかけてください。何が王だ。ずいぶん遅かったじゃねえかよ。ノクタ、本当に帰ってきたんだな。なんだよ。待ちくたびれたぞ。悪かったな。話が。中で聞こう。Hey, let me just see a little bit. Is he running like regular?
Where's the guy who sells weapons? Need defense items. The defensive items, I don't need this stuff. Let me